で今一番楽しみにしてたのが今やね。そうなんですね。てかカイト君最近ルパン行ってないんですか？いやあかん、もうこんな分ナンバのへんてこなローションマットなんか全然使わんからあかん。まあでも最近好きやねんな俺も。ローションマットはさすがにローションマットいいよね。いいっすね。いいよね。エレベーターガシャってしまった瞬間チューされたいね。やっぱええよね。やっぱりエレベーター終わった瞬間の本能力のディープキス最高よねあれ。いやこれやばいっすね。異次元ですからね。いやでも俺何と言ってもやっぱお風呂浸かりながら女の子が必死こいてローションめっちゃ入ってるのがいますね。やっぱりもうソープ浮いてるっすからね、こうやってね。まあでも俺何より一番好きなのはやっぱりマットにローション女の子が体にスリスリ塗ってそっから自分の口から下までゆっくりってかけてで働いてて歯当たるぐらいのあれやばいっすね。めちゃくちゃやばいっすね。体で泳がれますからね。いやでも俺何が一番好きか言ったらやっぱりローションまみれのチームしてもらったんだけど俺ね、いや本当に共感。本当にいや僕もチーム大好きですね。皆さんなんで僕らチームを分かれんの聞きたいのか聞きたいですか？聞きたい聞きたい。ほんまに聞きたいですか？聞きたい聞きたい。今入校式で一番楽しみにしてるのが今のだけでだけでルパンです。だんじりもあやが踊るまで書きましたのか。
最後も南高行って U ターンしてで小山へ確かに通りまあはい
婚式終わることができました。本当にありがとうございます。今年のお祭りはまた盛大にできることを願っておりますので、その時は皆さんまた協力の方よろしくお願いいたします。お前ら下手くれないで。お前らみんな行け。おばあちゃんもみんな行って。ガチマチもみんな行って。ガチマチもいたってや。ええ感じで。俺は行く。俺同い年。あったような気がする。ガチマチもみんな行ってくれ。みんな行ってくれ。わーって言ってくれ。わーって言ってくれ。あ、無事は終わって。頼むわ。もうええか。もうええろ。団長。とりあえず、助っ人の皆さん、今日一日ありがとうございました。助っ人の皆さんのおかげでほんまに祭りできてると思ってるんで、本当に感謝してます。で、今年のお祭り、全力でできればいいなと思ってるんで、またお願いします。じゃあ今日一日お疲れ様。修理できたほんま良かったと思います。みんな楽しんでくれてありがとうございます。これからね、会の団長するまで俺は絶対やろうってそれだけやってきたから頼むで。よっしゃ。みんなこれからも楽しんでくれる。以上です。さよなら。
秋山、はい。皆さんありがとうございました。お、はい。東のみんなありがとう。はい。4月3日よろしく。イエーイゴー！ここだけ流すや。ここだけだ。